今日はですね、畑に来ております。というか、自宅の真ん前の畑ですけど、で、なぜ自宅の前かっていうと、洗濯したんです。で、あと、布団を干してるんですよ。ということでね、出かけられなくなっちゃうんですね。いつ雨降るかわかんないんでね。奄美大島と女心、秋の空じゃないな、年中の空もうね、コロコロ変わるんでね、いつ晴れててもいつ降るかわからないんでね、布団を干したらとにかく出かけられないんです。ということで、それでもなんか焼いて食いてえなーっていうことで、畑でやります。はい、こちらです。はい。どこ行くの？ちゃっちゃ。はい、こっちおいで。はい。はい、ちゃっちゃおいで。ちゃっちゃ。はい、こっちおいで。はい。はい、こっちおいで。はい。ちょっと火を怖がってますね。はい、ちゃっちゃおいで。こっちおいで。はい。今日一緒にじゃあ、チャチャを焼いてバーベキューで食べようなっちゃったな。太ってるしな、油乗ってるし。チャッチャ。猫の丸焼き。暑い。あいてて。ほら、いい焼け具合でしょ。
ちゃは火が怖くて近づかないです。はい、ちゃの丸焼きを食べるぞ。はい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 。ネギ焼き。うん。ま。ほら、うまそうでっしゃろ。うん。うん。ま。うん。ああ、うまい。今日は楽ちんだよな。自分家の家の前ですからね、楽ちんです。ああ、ここでやるのもなんか気持ちいいね。今日はね、なんか音でもしかしたらかなり入ってるのかもしれないけど、サトウキビの収穫の時期なんだね。だからうるさいんですよ。ガタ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 。で、田舎は皆さん静かでなんたらかんたらと思っているでしょうけど、奄美ってこう集落がこう密集してるんで、結構ね雑音多いんですよ。結構うるさいなと思うのは、これしょうがないんだけど、草刈り機の音ね。しょっちゅうどっかで誰かが草刈りやるんで、もうちょっと近場になると結構今日も草刈りかみたいな、うるさいねみたいな感じで、今はサトウキビのね収穫でまたうるさいし、意外と雑音多いですね。で、本当にね静かな場所に住みたいと思ったら、隣近所と離れたところ、さらに、畑がないところまあサトウキビ畑はそうね、収穫時期はうるさいな。チャチャはですね怖いらしくて離れたところで座ってじっとしてます。チャチャ、おいで、こっちおいで。はい、こっちおいで。はい、チャチャおいで。来ないです。さあ食べよっかな。よいしょ。熱々。熱々。よし。よいしょ。
ふい、お餅です。にゃー。うん。うん。今日はこれお昼なんですけど、お昼とその時間じゃなくてね、ご飯としてはこれだけ食うともう夕ご飯は食べれないね。ちゃっちゃんおいで。はい、もう火は消えたよ。じゃあちゃっちゃんおいで。はい、こっちおいで。はい、もう火は消した。はい、おいでおいで。はい、おいでおいで。はいはいはい。はい、おいで。すごいね、火を消したのがわかるんだ。はい、おいで。はい、ちゃっちゃんおいで。はい、終わった終わった。はーい。はい、おいでおいで。はい、はい、終わった終わった。はい、こっちはい、こっちおいで。よいしょ。すごいですね。火を消したのがわかるみたい。よいしょ。はい、ちゃっちゃ。よいしょ。はい。夕焼けだね、ちゃっちゃ。滝が怖かった。ちゃっちゃ。怖かったの。気持ちいいね、風がね。ちゃっちゃ。風が気持ちいいね。ちゃっちゃ。なんかあれだね、別に海じゃなくても畑で過ごすのも気持ちいいね。ね、ちゃちゃね。ちゃちゃは焚き火が怖いみたいですけどね。また不満のが始まったね。はい。はい、ちゃっちゃ。なになに。